と思っていたら体中に発疹ができまして、これまずいぞと思って、何度も何度も血液検査とか病院で結構な検査をしたところ、まあ風疹と判断されて、リハーサルもほぼ途中から出れなくなってしまって、うわマリコの卒業これ間に合わないなっていうのですごく本当に悲しくて、1日目は家でずっともう布団にくるまっていたんですけれども、まあ1日目終わって2日目の朝にもう一回病院に行って、で、あ、これならもう人にうつす恐れはないのでっていうことでちゃんと確認もした上で出させてもらえることになって、まあみんなもバタバタしてるので本番前には全然会えず、その直後、私が出る夕日を見ているかの曲の直前に、マリコとかにも会って待ってたよっていうふうに手を引かれた時に、あ、もうそれだ、ダメだと思って結構泣きそうになったりとかして、だからもう初日から、福岡私にとっての初日からもうすでに涙腺緩めのドームツアーだったんですけれども、まあ、大阪、名古屋も北海道もすごく盛り上がって、で東京ではなんと発表もあって、まあそうだな、やっぱりね、心細さとか自分一人でこれから未来のある若者たちを背負って一緒に頑張っていくっていう心細さもあるんですけど、本当にチーム4のみんなが、あの、兄ちゃんだけに頼らずに私たちも頑張るので頼ってくださいねとか、年がすごく離れてるし中学生とかが主なんですね、そういう子たちが一緒に頑張ってくれるっていう風にさせて最大ですってメールをみんながくれて、あ、頑張ろうっていうか、すごくなんか頑張りたいっていう目標が近くに目の前にあるっていうことは、こんなにもエネルギーになるんだな。